ばんは、元男の子の青木かのんと渡るです。もう男として戻るか。戻っちゃう。いいの本当に戻って。今日はいい。今日はいい、うん、今日限定ね。じゃあ少年時代に戻るということで大好物ですね我々の。一応説明しておきますと、これ私たちが小学校の時にめちゃめちゃ流行った、まあ男の子時代のおもちゃですよね。遊戯王でございます。これ男の子だったらみんな通ってんじゃない？いや絶対通るべき道だから。これ何がすごいかって、うん、箱なんですよ。そうだよね。だってこれ普通小分けのその1パック150円で5枚入りとかでしょ。そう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 。これ15パック入りのいわゆるあのタバコでいうとワンカートみたいな。そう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 。子供からしたら喉から手が出るほど欲しいってやつだよね。1パック買うのですらおねだりをいっぱいして。そうだよね。ずっと買ってもらって幸せだった。じゃあ今日これちょっと開けたいんですけども、今日のチャレンジはこのパックの中に小説レアカードが入ってるかもしれないんですよ。でそのレアカードがこちらのブラックマジシャンガールっていう、これのすごいキラキラしたカードが1万5千円ぐらいの価値があるらしいの。え、1枚 ?1 枚。だから買い取り価格は1万5千円だから、多分販売価格はもっといくってことだよね。150円の1パックの中にもしかしたら1万5千円の価値があるブラックマジシャンガールのホログラフィックレアっていう、ちょっとそれが出てくるのか、ちょっと私たちで開封バトルしません？どっちも当てられないかもしれないですけども。15パック入りだから7パックずつで開けて、1パックちょっとじゃんけん勝負で。じゃんけんで。はい。いいでしょう。俺の魂のカードを当てるぜ。いや、すげえ、ワクワクするマジで。じゃあ、渡るくん開けていいよ。いいんですか？うん。開け方すら覚えてないよ。うわ、おー、パック。うわ、これこれ。うわ、これ。これやったもん。サーチとかするよね。うわ、買ってた。おー、すごい。めちゃくちゃ懐かしいよ、見て。なんかすごいお金持ちになった気分。じゃあ、7パックずつ。7、はい。で、これ1パックは、これ、ジャン勝ちで。これカードの硬さとかあるんだよ。あ、そうなの？ちっちゃい頃1パックしか買えないから、うん、これカードこれ硬いんじゃないかな、あ、じゃあこれレアじゃねみたいな。私の場合は当時ちょっとこのペラペラがバーコードに被ってるとこれ当たりじゃねみたいな。やったよね。いや、どれだけ情報交換したか。やんなやんな。遊戯王カードに関しては最初私から開けていいじゃん。はい、お願いします。よし、ドキドキすんな。ドキドキすんね。いくぜ、俺のターン。何これ？ノーマルじゃね？ノーマルだね。何、ちょっとわかんないんだけど。魔法カードだな。懐かしい。魔法カード。この緑色。あ、羽クリポ。ちょっと待って。これ初めて見るけどね、このカード。エンタメイト、天空の魔術師。ちょっとこれ私たちの時代じゃないの、これね。え、これ何？当時の時代のカード入ってないの、これ。とりあえず私、ウルレアが当たりました。これウルトラレアですね。はい。いや、これ楽しいな。楽しいね。じゃあ、ワタルくんどうぞ。はい、いきます。俺のターン。お。会話？ワタルコーポレーション。ワタルコーポレーション。さあ。お、マジシャンズロット。これ知ってるよ。俺はブラックマジシャンのあの杖だよ。なるほど。お、何これ？ EM ポップアップ。ちょっと私たちが分かんない世代のカードじゃない？だから私たちが狙うべきはこのやっぱこの表紙のブラックマジシャンかブラックマジシャンガールなんですよ。なるほど。これはスーパーレア。これジレアだよ。ジだけがレアでしょ。ああ、そういうことか。じゃあ私いきますよ。あー、楽しみ。ピッ。え、何これ？幻想の見習い魔導士っていう、ちょっと分かんない、ブラックマジシャンに似てたね。なんか親戚じゃない？親戚か。スカイスクレーパー。これ私たちが中学時代に出てきたカードだよね。俺マジで分かんない。やばい。え、これ最後。えー、当たんない。じゃあこれすごくない？すごいよ、一発でウルトラレア出したんだから、ね。じゃあ、ダルくん。ダルコーポレーションいきます。お前の右手に魂を宿せ。いくぜ。声優お仕事来るんじゃん。ね、あ、これ知ってるよ。マジシャンズナビゲートっていう、これブラックマジシャンの専用カード。詳しいね、俺より。詳しい詳しい。いきます。うん。はい、最後ですよ。あ、これもすごいよ。ブラックマジシャンのなんか影武者みたいなやつ。やべえ、このままだと俺のマジシャンデッキができるぞ。あ、これもだ。これもあのブラックマジシャンが場に出てたら相手をボーンってこう制圧できんの。はい、またジレアだよ。ちぇー、私今んとこ勝ってるよ、ウルトラレアだからね。俺のターン。俺は次のカードにかけるぜ。ドロー、クイックシンクロ、ペンデュラムマジさん。マジさん。俺は次のカードに魂を込めるぜ。ドロー。ダメだ、クズ鉄のシグナル。ごめんなさい、わかりません。私たちはもう本当にこの表紙の子たちを与えればいいんですよ。多分見てる方も私たちと同様わからない人が多いと思うから。じゃあまたコーポレーション行くぜ。また出た、ハネクリボー。かっこいい。カカカカザムライ。今んとこ私はリードですね。やばいよ、あと4パックだよ。トゥトゥルルートゥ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 。いくぜ。
ドゥンドゥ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 ドお、なんかいい予感がする次。え、キラキラしてない？なんか。え、これキラキラしてるよ。え、次が。はい。え、でも渡るこれさ当たってない？だってこれキラキラだよ。ホログラフィックではないけど、ただこれキラキラしてるもんね。え、これは結構当たりだと思いますけども。オノマトビック。魔法カード。一応当たったね、キラキラ系が。ジレアじゃないやつが。行くぜ。俺は信じる心を持ち続けるぜ。待って、なんか当たった、なんか当たった。かっこいい。なにこれ、なにこれ、なにこれ。やば、当たりました。マジシャンズソウルズ。え、かっこいい。これブラックマジシャン系のカードだ。え、でも当たった、嬉しい。しゃ、行くぜ。当ててよ、頼みますよ。まあ、そろそろでしょ。ういういまた調律だよ。ういねあっういはい、ジレア。俺のターン、俺はデスティニードロー発動。これを発動することによって必ずホログリフィックレアが当たるぜ。んうん、ちょっと待って、なんか、一番後ろのカード反ってない？めちゃくちゃレアなんじゃない？あれあれだよね。うん。クソ、カードが反ってると、当たりカードみたいな。ただ反ってただけだったね。当たんないよ。行くぜ。はい、ふぅ！来たー！え、ウルトラ来た！エレメンタルヒーロー、サンライザー。何これ？かっこいい、このポーズ。え、すげえ！当たりました、当たるくんだけど。え、じゃあ同点。今のところウルトラとスーパー当たってるからね。ジレはちょっとね、ほぼノーカウントみたいなもんなんで。肩を並べましたよ。くさー、こっからだろ。こっからだな。トゥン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 。俺のターン、ドロー。俺は手札より禁断の一手を発動。これを発動することによってホログラフィックレアを入手することができる。手方うまい。俺は仲間と、そして最強のしもべとの絆を信じるぜ。お願い、最後の一枚だ、お願いします。え、辛い。行くぜ、うん、ちょっとやめてよ。ホログラフィックだったら価値下がるよ。行くぜ、行きます。はい、マジシャンズなんちゃらだね。補助でしょこれ。補助系のカードだから本体が来てほしいんですよ。まだ一泊のにも残ってるよ。じゃんけんするしましょうか。最初はグッ、じゃけっぽい、あいこでしょ。あ、じゃあ失礼します。お前に譲るぜ。俺はお前が当てることを信じるぜ。カードという名の剣を抜け。今までで一番上手に破れたぜ。うわ、緊張する。行くぜ、お願いします。おお。え、ってことは当たっちゃったじゃん。これの上ってこと？次。そう、まだあるから、もうこれが当たったからもう下はないってことなんじゃない？うわ、でも当たったね。オッドアイズ、ウィザードドラゴン。なんかすごい強そう。最後にふさわしい系？ふさわしいんじゃない？なんかだってレッドアイズとかなんかそっち系の派生じゃない？しかも攻撃力2500で、守備力が2500だから、このカードの中だと一番多分強いんじゃない？おぉ、当てやがったな。これが絆の力か。ディスティニードローって初めて聞いた。次回、青木カノン、シス。やめなやめな、それは違う。ジョーノチシスでしょ。ということで、最後はですね、お互い当てたカード、査定額をちょっと調べてみましょうよ。金額で勝負するんだ、ね。そう、金額で勝負。じゃあ、私から。多分、このキラキラしてるやつだけでチョイスした方がいいよね。マジシャンズソウルズ、これ。え？すごい！ 1100 円これ。え、すごくない？これ1100円。すご！じゃあ、続いて僕はこの、オッドアイズウィザードドラゴン。さあ、出して、買い取り金額はいくらでしょうか。なんとね、1円ってことだ。1円1? そうでしょ。1000倍だよ、価値。1100倍だよ、こっちのマジシャンソウル。こっちの方が全然強いんだけど。ね、よくわかんないね。じゃあ次。これもすごいんじゃない ?EM なんちゃら。天空の魔術師。なんと、30円でした。え、これ30円なの？だってレア度だったらこっちの方が下だよ。こっち金色だよ、文字。あ、金だった。ウルトラだもん。これ大当たりってことじゃん。1100円って結構すごいよ。まだ俺1円だからね。え、わかんない。だって渡るまだレアがあと2つあるよ。じゃ、この金色のエレメンタルヒーローサンライザー。え？ん？ 20 円です。嘘でしょ。金の文字って安いの？こっち、オノマト選択。20円です。見かけによらないね、カードの値段って。人は見かけによらないと一緒だね。31円です。1130円です。っていう結果で、勝利は青木カノンでよろしいでしょうか。勝ちです、ウィナー。戦いに勝ち、勝負に負けるという。
俺の勝ちだ。なぜ俺が勝ったか分かるか。俺とお前に実力差はなかった。しかし俺はカードを最後まで信じる心を持てたからだ。ごめん噛んじゃった。満足？満足。オッケー。悔しいね。なんかもう一箱買いたいの。ね、ちょっとこういうのが視聴者さんで受けるのであれば続けたいけども、正直私たちも効果は分かってないんですよ。ただ表紙に出てくるブラックマジシャンを当てて、あのワーキャーしたいんですよ。確かにワーキャーしたい。今回ですね、わだるくんと一緒に久しぶりに童心に戻って遊戯王カードを開けるという開封バトルをしたんですけども、いかがだったでしょうか。少しでもこの動画が楽しいと思ってくださった方は、ぜひあの感想とかグッドボタンで応援お願いします。これが反応が良ければまたやりますので、ぜひお願いします。あと私とわだるくんの各 SNS もぜひ画面の下からフォローお願いします。あとあれですよね、わだるくんから最後お知らせがあるんですよね。いいんですか。はい、 YouTuber 始めちゃう。いや YouTuber は始めないんですけど、 LINE 動画をこれからやっていこうかなって思ってます。 LINE 動画ってあれだよね、 YouTube よりはそのなんだろう、なんかラフに動画出せるから、ちょっと YouTube はまだ度胸ないって言ってたんで、そしたら LINE 動画とか私もやってるし、どう、うん、って言ったら、あ、これだったらやってみようかなって言ってたんで、今回ですね、わたるくんが LINE 動画始めることになりました。いや、なんかきっかけとしてはすごい、なんかプライベートに近しい動画も見てみたいとか、うん、コメントをいただいてることが多くて、めちゃめちゃね、いただいてたよね。なんでちょっとこれを機会に一歩踏み出そうかなと。楽しんでいただければ嬉しいです、はいはい、ということでまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。